キク君、次で会うの3回目になるね。そうだね。どこ行きたい？もうそろそろ。何がそろそろ？え、告白？もうしてくれるでしょ？それ聞く。してくれないの？何回目でする予定？何回目でするとか言いたくないんだけど。どんなシチュでする？教えて。映えるか確認する。映えるかって告白しづら。教えて。ある程度考えてるでしょ？いや、その時の流れに任せて告白しようかと。適当な流れで告白されても綺麗じゃないから私が作っていい？告白するのは変わらないから私がシチュ作る。シチュ作るって？10時待ち合わせ、映画鑑賞、12時レストランでランチ、13時公園で食後のお散歩、14時ティータイム、15時半海辺に向かってお散歩、16時夕日が沈む頃に告白。どう？よくない？これをやれってこと。告白まで書いてあるけども。告白まで綺麗じゃない？告白するのは変わらないんだから、それまでの経緯なんて何でもいいでしょ。だから私に決めさせて。なんか違うんだよな。違う？適当に告白しちゃうよりちゃんと告白する場を作った方が良くない？そうだけど、告白の場所を鈴に用意されるってなんか変な感じ。だってリク君、ここまで完璧に計画立ててないでしょ。う、そこまでちゃんとは考えてなかったけど、ちゃんとした場所で告白されたい言われたら考えるよ。ちゃんと計画立てられる？任せても大丈夫？こんな話した後だからハードルが。私の計画でいいよ。男のプライドがもしかして動画撮ろうとかもしてる？もちろん、そのための計画だもん。記録として残しておくのいいでしょ。めちゃくちゃ恥ずかしいわそれ。告白は動画撮って残しておくものじゃない。動画撮らないとしてもシチュはちゃんと作ってよ。ハードル高いな。けど分かりました。計画表はできた？できない。鈴の計画で行こう。考えすぎておかしくなる。ごめん。はい、ちゃんと予定通りにできるならいいよ。動画も撮りたいし。動画撮られるのか？どっかに投稿したりするの？ものすっごい恥ずかしいのですが。 TikTok とかインスタとかかな。本垢には投稿しないけど。本垢ではないんだ。だって付き合わないもん。え、付き合わないのに計画とか言ってた。やばくね。好みじゃないから付き合わないよ。いや、やば。よかった、計画実行しなくて。しないの？しないわ。